この戦後デモクラシーという他力依存、アメリカの空政下における日本に自主自独立がないということ、まさにこれをこのオリンピックと称するこのものにおいても、ものの見事に暴露されたということを我々ははっきりと主張しなければならないのであります。日本で行う、東京で開催すると、今から数年前にどの前に大騒ぎした。この意義というものは一体何なんだ。果たして今、いわゆる支配やつまりコロナ、この問題があるという理由で、いろんな理由をへりつけて、やれ無観客、やれこうだということで、いろんな形で逃げまくるような、こういう開催をする、とにかく開催すればいいんだという。ただ皆さん、小池百合子は何て言ってるんですか。自粛、自粛。皆さんしっかりと家にいてください。家にいて、オリンピックはテレビで見てください。こういう話ですね。じゃあ、オリンピック、何時から始まるんだよ。競技の決勝戦が11時50分。夜だ、夜、真夜中。小さな子供がそんなこと起きていられるんですか。なんでこんなへなちゃもな時にやるんですか。私はこのオリンピックと称するものが、なんでこんなクソ暑いこの8月7月にやらなきゃいけないんだということ。1964年の東京オリンピックは10月ですよ。日本で一番気候がいい時期、そして雨がほとんど降らないということを選んで、10月12日、東京オリンピックが今から54年前に起こる。今回の東京で開催すると、近畿着約したあの連中どもは一体何をしているのか。日本で開催すると、この主催するというこの意義というものを全部返上したわけですよ。誰に？アメリカのスポンサーに大手を固めて、そしてバッハを中心とする IOC と称するいわゆるぼったくり男爵に彼らの顔色を伺いながら自分たちの部屋を貸してるだけ。どうですか皆さん。我々はそういう意味において完全にこの東京オリンピックと称するものが日本に必要ない。だから日本でやろうがやろうが関係ねえだろということだよ。家の世界、別にヨーロッパでやろうがアフリカでやろうがテレビ見りゃどこでやったって構わねえんでしょ。確かに日本が金が世界史上最高だ。我々はそういう意味において今回この主権を法的し、とにかく国民に自粛という裏で勝手に強制的にいわゆる苦労というものを押し付けている。しかしながらその戦後デモクラシーというものは自分たちの今置かれているものが奴隷であろうがあるいは苦しい目であろうがそれをごまかす手段というものが与えられているわけです。よく言う 3S 政策、3つの S 政策。一つはスクリーン、映画とかそういった目で訴える。そしてセックス、そしてスポーツ。いいですか皆さん。この 3S、つまりスポーツというものをいわゆる娯楽というものを国民に与えることによって目の前の苦しみ、生活の苦しみを全部忘れさせようとしている。それが戦後続いてきた 3S 政策であり、このオリンピックと称するものこそ今回日本が今陥っている国難というもの、一大危機というものを全く忘れさせるでしょ皆さん。今東京で4000人の新し
い患者が出た。手をかっぱじゃねえかみんな。4000人、5000人関係ねえよ。もうそのうち1万人いくんじゃんって言うよって言って。みんな他人事。慣れってのは恐ろしいね、慣れってのは。この平和というものは、戦後の平和は慣れによって、いいですか？感性慣れによって維持されているんです。今のこの日本において自分たちで国を守ることもできない。当然あなた方が口にしているような食べ物、これ自分たちの国、自分たちの土地で作ることができない。ほとんどできない。ゴミを除くと 90% 輸入しているんです。シナや朝鮮や諸外国で作られたこれも日本にあるいは輸出するためにはいわゆる商売として商品としてだからなるべく腐らないものいわゆる防カビ剤とか防腐剤というものを合同ばらまいて自分たちは絶対食えないようなものを遠く日本の人間に食わせてる。いいですか？そういったものを我々は食べさせられているんです。どこに食べ物の安心と安全があると言いましょうか。我々の農林水産省とも今年何回もいわゆる高級官僚と称するものとさして話をしてきた。本当に安心安全というもの、つまり食べ物で禁止というものをあなた方は本当に分かっているんですか？農林水産省は言った。僕たちは量的な問題だけで質的な問題はうちの管轄外ですと言った。もはやそこで彼らは自分たちの食べ物の数だけを選ぶことによってそれも計算された数だけ中には毒薬まぶしたようなオレンジだろうが何だろうが関係ないわけですよ。そんなことで果たしていいんですか？あなた方の今この目の前ちっちゃい子供たちの将来というのは我々は守ることができるんですか？我々は食料の自給自足体制の確立を言っている。これは何か国家気球の際において我々の中に飯が入ってこないこういったものに対する防衛と同時に自分たちの将来を担う青少年子供たちに対して悪いものは食べさせられないんです。いいですか？今のバカ親自分が飯を作らねえがゆえに子供に対してポテトチップとかわけのわかんないハンバーガーとかマクドナルドばっかり食わせてる。子供はブクブクブク太るばっか。自分たちはもう小さいうちから肥満体そして糖尿病こんなのがまさかだよ。そんなやつに将来があるのかよ。日本があるのか将来。いいかい。体を鍛えることもしない。ずけずけずけ太りって脂肪ばっかり太ってジャンク商品ばっかり食わせてどこに将来があるんだ将来が。いいかい。健康あっての人生でしょ。健康の中において私は健全なる精神で宿るはずは断固してないわけだ。いいかい。いつも腹が痛い小さいうちから太って腹が痛いとか腹が重いとか頭が痛いとか言ってる連中にまともなことはできないないじゃありませんか。我々はそういうような今言葉悪いけどもいわゆる慢性肥満児そして方はこういったものどんどん排出されているような健康な国家になっているのです。シア肺炎つまり新型コロナ問題についてもそうでしょ。国民に対して口に入るものあるいはばい菌ウイルスこんなの絶対に入れちゃいけないんでしょ。きれいな国家衛生国家そのためにもっと言えば自分たちの国民を絶対守ってるんだ守るんだっていう意思が見られるかどうかである。そうでしょ。健康でない国家の指針国家の大方針っていうのは国民の命を守ることはありませんか。そうでしょ。国民の将来にわたってのが命を守る国家100年の体系ってのはそういうことなんだよ。今はじいでバカバカジャンク商品食ったって死にやしねえよ。ただこれから生まれてる子供
幼稚園児、俺がちゃんと商品価格食ったらどうなるか分かるかよ、こんなのがよ。いいかい、そういうようなことを、その一環として、安心安全というもの、これをするのが国家の最低限の役目なんです。何も戦争、つまり国防、こういったものというものだけじゃないんです。もっと広いと言えば、国防なんてのは、軍事もそうだけども、健康、食料、こういったのは重要な国防の一要素であることは間違いないじゃありませんか、皆さん。自分たちを守るものでしょ。今の政府は守る、いや、さらさらねえじゃねえか。そうでしょ。やがれ何かことあれば金付け、金付け。忘れたかもしれないけど、10万円国民に渡したらみんなそこでごまかしてみんな、目が他のとこ向くだろう。そうでしょ。ガスは一生懸命やってます。やってる。だが言えや。一生懸命やれてんだったらさっさとくっきれや。一生懸命やったらとどうかは自分が判断するんじゃねえんだよ。周りが判断するんじゃねえかよ。そうだろ。サイの河原がね、右の石を左に持っていく、左の石を右に持っていく、一生懸命僕は動いてます。そんなのが動いてるうちは入らないじゃねえかよ。いいか、デクロボーとかバカな人間とか仕事ができない人間はこそ僕は一生懸命やってますって言うじゃねえか、皆さんよ。いいかい、やつはやってねえんだよ、俺から見れば。全くあさっての方向しか向いてねえし、もっと言えばよ、一生懸命やったらば自分自身の身を削って初めて国民の前に示すべき。そういうことでしょ。僕は給与をいりません。言ってみろや。そうだな、僕の責任でもって、僕は国権の最高責任者、内閣総理大臣を拝命してます。このコロナというものに対して私は全力を挙げてやってます。このコロナが完全収束する国民の人々も、これを全部宝にするためには一切僕は給与をもらえません。これがぐらいのはぎやってくれよ。そういう自分自身が安全が大事に考えて、国民の安全は何も考えてねえじゃねえか、やったらよ。そうだろ。今回のオリンピックに立ってすぐやるのはやらねえか、はっきりもしやしねえ。ことあればすぐ専門家に、会長になんとかしてちょうよ。逃げる。僕専門家じゃねえから専門家に聞いてからお話しする。冗談じゃねえよ、こんな野郎よ。決断するのは自分だろ。尾身会長が自分自身でも堪忍袋を開けて、政府に悪いこと言えば途端にそいつを切る。いいかい。我々のせいは自分たちの保身しか走ってないような、あれかわす総理と俺が首相に走るようなない、ああいう内閣、こんなものはさっさと蹴散らさなくてはならないと考えるものが今。そうです。何が経済回すか。何も回してねえじゃねえかよ、女のよ。中途半端なことやりやがって。みんな寄ってたかって。悪いのは食品、いわゆるレストランだ。飲み屋だって言ってるでしょ。飲み屋に全部責任を押し付けて、飲み屋がしないで言ったらよ、コロナが蔓延してんだから言う金で。冗談じゃねえだろうが。飲み屋じゃねえだろ、飲み食いやつにいけねえんだろうがよ。そうだな。だったらお前電車止めろや、バス止めろや、道路止めろや。そしたら誰も出かけられねえじゃねえかよ。それをロックアウトと言うんだよ。こういうこともして、それでも出たら射殺する、出たら捕獲する、このぐらいの強制力やれや。お願いでお願いすることによって結局僕は強制的じゃないよ。それやんなくてコロナが蔓延するのはみんな国民のせいじゃねえか。こういう言い草でしょ、皆さん。こんなが人流が平気でやってる。僕は一生懸命自粛言ってますけども、国民が勝手に外で出てやるんで、これは自業自得でしょと言わんばかりじゃありませんか、皆さん。いいかい。あれにしたってマスクを与えりゃそれをするのかい。冗談じゃねえよ。いいですか。家で自粛などしてられるかよ。オリンピックやってマスコミだよ。テレビ朝日なんてのは玉が遠出しやね
ども、あんねやろあたりでオリンピック反対叫んでた。にもかかわらずオリンピックになったら、金が何個よかった朝から晩までオリンピックだよ。いいかい。こんなことで結局政府のいわゆる意向に全部従い、マスコミってのはオリンピックを放映することが義務だからしてる。放送局も義務だってよ。冗談じゃねえのこの野郎。いいかい。自分とこ手になるからやるだけじゃんか。手にやるんだろ。いいかい。そこまでオリンピック反対してたんだったらオリンピック一切放映しねえ。どこで何やろうか知ったことはねえ。このぐらいの気持ちやればいいじゃねえかよ。テレビつけたらどのチャンネルだったらオリンピックばっかじゃねえかよ。もう飽きちまったよこんなのよ。スケボーはなんだか知ったことじゃねえよこんなのよ。今度オリンピックの競技にあったのかというぐらいで。いいかい。我々そういう意味において全て物語がお金になる物語なんでしょみたいな。それが経済回してるのか。経済回してるのは結局はマスコミとか高級官僚とか政治家のために回してるじゃねえかよ。国民の中に庶民の中に金が落ちてこねえじゃねえか。落ちてばこっから金を踏んだくってんじゃねえかよ。会社は倒産するわ。老舗のレストランはなくなるわ。どうでしょ皆さん。ツイッターや契約書を入れて切られるわ。いいかい。こんなバカなことやっててこれからやつらがそのまま首の皮がつかると思ったら大間違いだよ。俺から見ればもっともっとひどくならいいと思ってるよ。はっきり言ってそこまでしなきゃ分からねえんだろ。昭和の大恐慌いいか。階層デモクラシーが暗殺に始まり暗殺に終わった。なぜかそこまで大福があったんです。不況失業者増来日中殺がいかなかった。もはや話し合いじゃねえんだ。腕力なんだ武器なんだ。そうだろ。人を殺すとか謝るなんてのはいきなり決まってんだよ。けどもなぜこれら歴史が起こってきたんですか皆さん。古代においていいか。アントニウスがシーザーを殺したように昔から暗殺が起こってきたんだよ。必要悪なんだよそれは。もっと言えばそれしか手段がなかったんでしょ。日本においてもそうだ。なぜ原敬がなぜ犬飼剛がなぜ井上祐介がなぜ丹佐久間が殺されてるんだよ。やつらなんか悪いことやったのか。悪いことなんかやってねえけどただその時の地位そういう生かした政治価値観それに対して異を唱えるために投票箱でもないんです。庶民がこの暗殺者ができる最大の武器としてテロを選んだんでしょ。しかしその時テロに変わった人間が大隈重信をはじめテロに対して悪意を持ってないつまり命をとして政治をし命をとして人生を全うしてきたがゆえにということが言えるとあります。テロに襲われ殺されてもいとわない人間が堂々と自分たちの私利私欲というものを全うしなきゃならないんです。今どうだ。腹を食ってやってるやついるのか。政治家いるのか。おっちゃるけばっかじゃねえかよ。そうでしょ。名古屋のバカな河村が人の金メダルを急に寄り添って口の中に入れてガブッと噛んだ。なんだあいつは。そうでしょ。やつらは結局はやつらを持ってるのは噛んだってなんちゃってでしょ。愛情表現冗談じゃねえ。あのクソじじいに愛情なんてあるのかよ。あのクソじじいに愛情をかけられて喜ぶやつがいるのか。どう勘違いしてテロじじいじゃねえかあんな野郎よ。あいつはよ金の社長も含めて金のものを見ればみんなかじつくらしいじゃねえかよ。いいかい。やつら大村リコール署名運動の中において途端に形勢悪くなって改ざん事件が起きた瞬間に手の裏返したように
終わらしやねえ、終わらしやねえって言ったらぞ、奴ら先頭だって、あの高須クリニックの社長と一緒になって頑張ってたと思いきや、結局裏で裏切って自分は関係ねえ、そういう臆病者なんだよ。自分の欲しいしか考えてねえんだよ。名古屋弁で庶民派丸出し、冗談じゃねえよ。庶民を見下してんじゃねえかよ、そらよ。そうでしょ。庶民の人間はそんなことしねえよ。いいかい、やることなることはこっそりし、みんなごっこだよ、ごっこ。僕一生懸命やってて、そしてなんか行き過ぎたようなとで許してちょうだい。いいかい、なんちゃってねごっこはもう終わりなんだよ。これは適当なところ河原をやるやつが出てくれや腹握ったってやれるよ。今の人が言ってるのは命かけた政治家はいねえし、命かけたいわゆる真っ黒のいない。だったら命をかけるだけやろうじゃねえかって一体になるんでしょ皆さん。さっきの時代、なぜ時代がテロクーデターを呼んだのか。いいか、腹食ってねえやつは見せしめなきゃならないんでしょ皆さん。いいか、今このようななんちゃって親父でなんとか今の状態でお金とかしてなんとかずるずるなんとかなくなる。何かあったら責任は自分が取らねえ。みんな国民に責任つけ回す。こんなやつをのさばってしていいのか。いいか、自分たちは給与満額ボーナス満額もらって国民においてはどんどん倒産させる。給料は下がる、物価が上がるだよ。そうだろ。で自分一人いい格好一生懸命やってます。そんなやつ許していいのか。いや、今度総選挙あります。また総選挙で一票入れてね。冗談じゃねえよ。今の投票箱政治はもう世の中関連だよ。投票箱なんてのは別にそんなつい数百年前200年前から起こってきたやつでしょ。政治なんてのは違う。政治は力なんだよ、腕力なんだよ。そこにはテロとクーデターもあるんでしょ。腰をくらた腰抜け不正が金切れ一枚の投票箱で自分たちが学級に下ろす一番多い点数取ったらそれで自分たちが偉いんだったら大間違いだよ。いいかい、そのような契約干渉のやつはぶっ殺さなきゃならないんでしょ皆さん。全員が。いいかい、これからの時代はやつらこのままですから大間違いだ。オリンピック終わって大きなツケが出てくるんだよ。金はね、コロナマイナスだ。誰が責任取るんだ。国民じゃねえか。今のままだったらいいのか。やってけんのがあんた方よ。給与を変わらねえ。下手すると会社を倒産する。保証はね、老後の年金もなくなる。医療は買い上がる。どうするんだってあなた方。これで怒らない方おかしいよ。怒らない。それもいいだろう。そう思わせてるのはまさにやつらの罠じゃねえか。危ないだろ。オリンピックちらつかしてみんな頑張ってみんなオリンピック見に来ちゃうよ。だろ。そういうの騙さっちゃいけないんです。いいか、目を覚まさなきゃいけないんでしょ。我々は本当に力強い国家にならなきゃいけない。我々自身の生き延びるために、生き残るために、自分のために、そしてあなた方の将来を担う青少年のために我々は今踏ん張らなくてはならないのがあります。いいかい、今さえ良ければいいっていうな。そういうくだらん連中はダースと同じなんだよ。経験批判する資格はねえんだよ。いいか、それが今の戦後ドラマにテレビ暮らしに組みするお前らしてグルなんだよ。だったらよ、今のこの戦後デモクラシーというわけのわかんない平和自由民主っていうのを否定しなきゃならねえんだよ。
んだよ。どこにも平和はねえじゃねえか。どこに自由があるんだ。どこに民主があるんだよ。ねえじゃねえかよ。だったら自分たちの自由、自分たちの民主、そして自分たちの平和を自分で作り上げていくんじゃありませんか、皆さん。いいか、他人によって与えられたようなそういった戦後、そういったデモクラシーを全部粉砕する。今の薄っぺらいような平和、今の虚構の繁栄、すべてこれを否定するぐらいの気持ちを持って、新しい一歩を踏み出さない限り、こうや日本は大志がない。なき力がないのであります。あなた方は本気なのか、本気で生きたいのか、別に天下国家日本がどうだと関係ねえ。おめえらに本当に生き延びる本当に気持ちがあるのかどうかというか今問われているのであります。いいかい、他人のために自分の命を落とすことは断じていけないわけです。自分のためにも、そして自分自身のために、自分の思い、そしてその思いがこそ他人を思える、社会を覚える、国家を覚えるのであります。自分を見失っているのであれば、もう一度自分自身を取り戻し、自分を愛するんです。あなた方のたった一の人生をあなたが考えるに誰が考えるんですか。皆さん、今もう一度このオリンピックが閉幕すると同時に大きな激動が行われていると間違いないのであります。他人事じゃねえ、おめえらの問題だろ。もう一度胸に宿ってよく考え、自分の人生、自分の将来、命がけの人生をもう一度考えていただきたい。あなた方のために、そしてあなた方の将来、大いに期待してやまない。あなた方の人生と与え、ご清聴ありがとうございました。